こんにちは、新藤きみこです。今日は桜の剪定をやろうと思います。今日持ってきたのはちょうどもう満開すぎてる、これは富士桜っていうやつと、だいぶ前に花が終わった、これはちょっとよくわからない桜と、これは、10月桜っていうやつ、それと、ちょっと遅いんですけどこれから咲こうとしているちょっと受験の少しヤバめな、旭山っていう品種の、桜があります。桜は花が終わりかけると同時に葉桜といって葉芽が動き出すんですよね。でそのタイミングで剪定をやった方が間違いがないと思います。で休眠期に枝を切ろうとすると桜は葉芽と花芽が分かりにくい品種なんかもあるので間違えて葉芽もね切っちゃって葉っぱが出てこないとかそういうことがあるので、一応花が咲いて葉芽がちょっと動き出してきたかなっていうそういうタイミングで切るのが間違いないというふうに思ってます。はい。基本的にこういう花つきのいい品種っていうのはあんまり徒長枝出にくいんですよね。はい、伸びても短いまままたそこに花をつけるっていう風になってるので、あんまり目摘みとかする必要なかったりするんですけど、やっぱ中には強くピョンって伸びてくるやつあるんで、それは目摘みの対象になると。でもそうやってるとだんだん木が大きくなっていっちゃうので、どこかで短く切らないといけないということなんですが、梅みたいにどこで切っても芽吹いてきちゃうようなものと違って、桜は無計画にというか適当に切っちゃうとその枝自体枯れることがよくありますので、そこら辺をねちょっと注意しながら、剪定をやると良いかなと思います。早速富士桜からやっていこうと思いますが、まだつぼみもあるんですが終わりかけの花、散ってる花なんかもありますし、葉芽がもう動いてきてるので花柄をもう取っちゃって剪定作業に入ろうと思います。ちょっとね樹勢の維持ということも考えて花柄取りやっていきます。この木も去年一昨年ぐらいまではそんなに枝なかったんですけど、剪定を何年かやっていくと、だんだんと枝が増えていって花がたくさん咲くようになりました。はい、花柄取りました。よく桜切るばか梅切らぬばかどっちだっけ、どっちが先かな、ちょっとあるんですけど、梅はすごく芽吹きがいいんでバツバツ切ってもどんどん枝が出てくるんですけど、桜の場合は剪定間違えると枝ごと枯れちゃったりとかして盆栽としての形がすぐ崩れてしまうので、そういうことわざがあるのかなと思うんですけれども、花が咲いてたところには葉芽は出てこないので例えば芽あたりがあると思ってこういうところで切っても枝は出てこないんですね。そうするとこの枝ごと枯れてしまうんです。それが桜なんでしょうがないところもあるんですけど、できるだけ樹形を維持したいということもあるので、追い込めるところまで追い込みたいという感じですね。こういうところは葉芽があるので、短いところで葉芽があるので良さそうですね。でここも葉芽がありますんでちょっと残しとこうと。こっちの枝は花芽しかなかったんで元から切ってしまいます。この辺がごちゃごちゃしてるんで少し整理したいなというところ。多分これはまだこれから咲こうとしている花芽なんで、ここに葉芽はないような気がしますね。でここにちっちゃい葉芽があるんでここで立て替えちゃいましょう。これ多分葉芽なんですけど1箇所から2つ出てるんで、これかこれかどっちかは結局整理しないといけない感じですね。だからこっちの根元をやっぱり切っちゃうことにします。こっちを生かそうと思います。この一枝で見るとこういう感じでできるだけ葉芽を残して切っていくという感じになります。はい、ただここかなりまっすぐになってますし、ここにいいところに葉芽が出てきてるんで、今回はここで切ってもいいかなと思います。長めに残して、切ってしまいます。これは挿し木に使おうと思います。葉芽を残して切ろうとすると全体的に少し伸びてるような、もう少し切りたいけど切れないっていう状況になるんですが、元気がついてくるとこっちの元の方に波を吹いたりとかするので、そういう枝でよりコンパクトに作っていくという感じですね。この木はできることはもうこれで
ないかなという感じです。はい、OK。 で次このちょっとビヨンってなってるこのちょっと品種はわからないんですけど、春先に咲いた桜があります。この場合はもうね新梢がぐっと長く伸びているので、葉っぱを 2,3 枚残して目摘みをするという感じですね。で枝がもう十分にできてると、もう別に枝増やさなくていいよっていう場合はですね、この伸びた葉っぱは先だけちょっと摘んどいてください。そしたらそのうちまたここの長芽の2番目、ここの部分から2番目がピヨンって出てくるんですけど、それもまたこうそれごと摘んじゃうと、そうやって夏頃までそういう作業をしてると、短い位置でまた花を咲かせることができるんで、そんな枝数も増やさなくていいけど花は見たいなっていう時はそういう摘み方して良いと思います。そのうちこの辺からも増えてくるんで、よりコンパクトになるかなという感じですね。で今回はここがまっすぐでちょっと力を抑えたい、下枝を守りたいので葉っぱを2枚ぐらい残して、目摘みをしてしまいます。はい、これですね。はい、でこちらは、10月桜ですね。よく見るとこういうね芽があるんですけど、こういうのは実はちょっと触れるとポロッと取れちゃうんです。こんな感じでポロポロと取れちゃうんですね。はい、これはもう死んでる芽なんですけど、こういうのを知らずに秋に強く剪定しちゃうともうこの木ごと下手したら枯れちゃうことになるかもしれないんで、葉芽が動いてきてから切るというのが鉄則になります。これも伸びてきたら、もう少し伸びてきたら短く摘むと、いうふうにしてください。ただあんまり長くしちゃうとどんどんこっちの弱い芽が失活して全然動かなくなっちゃうので、あんまり伸びすぎないうちに摘むと、はい、ちょっとこのぐらい葉っぱが 4,5 枚伸びてきた頃に目摘みをすると。よく出回っているこの旭山っていう品種はここにつぼみがありますけど、葉芽がこのとんがってるやつ、この2つですね。でもしかしたらこっちの方も動き出すかもしれないんですけど、ずっとここ伸ばしっぱなしにするとこっちのところの芽が死んじゃうので、あんまり強く伸びないうちにさっきの要領で摘むと。はい、これねちょっとまた葉芽がいいところに出てきたようならまた切り戻しても良いと思いますけど、基本的には今これやったらできるだけこれから夏にかけては葉っぱを大事にして肥料もあげて元気に育てると、そういうことを考えながらやっていけば良いかなと、はい、思います。